はい、どうもー、すげっす。今回はですね、この人は幸せですかというね、フリーゲームやっていこうかなと思うんですけども、まあこのゲーム、説明には写真が一つ提示されて、この人は幸せですかっていう質問に対して、はいかいいえで答えていくだけのゲームらしい。それ以外書かれてなかった。だから早速やってみようかなと思います。はい。この作品はフィクションです。はい。実在の人物団体とは関係ありませんと。こんにちは。私はこのゲームの案内人です。説明をお聞きになりますか？これは聞こうか。なんかすげえ、昔のさ、これわかるかな？カービィのウルトラスーパーデラックスのさ、ゲームの敵キャラがいんねんけどさ、ゲームをモチーフにした。だからその画面似てるわ。承知しました。今から7つの問いに答えていただきます。問いではまず画像が表示され、続いて状況が説明されます。その後に表示される質問にはい、もしくはいいえのどちらかの選択肢を押してください。質問文は画像の人物が幸せかどうかを問う内容となっています。はい。回答不能と思われた際にはスキップを押してください。回答不能。なお、いいえは必ずしも不幸という意味ではありません。幸せ以外は全ていいえとみなします。なんかちょっと待って、深いな。最後にこのゲームにセーブはございません。それでは質問を開始いたします。フリーゲームって大抵セーブあんのにな。第1問。ちょっと待って、難しいな。沙織さんかなは、大学受験、難しいなってあのな、漢字のこと言ったわけじゃなくてな。状況がな、パッと見な。うん。大学受験で志望校に合格しました。両親と共にお祝いしていますね。どういうことや、このゲーム。年齢18歳。職業、学生。出前でお寿司を注文した。この画像を見て幸せかどうか？でも、笑顔で、多分これお母さんが撮ってんのかな？だってこれ多分、外カメで多分向かい側にな、この学生の人がいてピースっつって、大学の受験で志望校に合格してピースお寿司頼んで、猫もいるしな。猫もいるし、なんか普通に幸せな家庭な感じするけどな。これは、この人は幸せですか？はい。そうですね。正解です。努力が実り、お祝いもされて、大変幸せです。これ以上言うことはありませんね。ああ、合ってたね。第2問。正解とかあるんやっていうか、そもそも。翔太さんは、放課後に公園に集まって友達と対戦ゲームをしています。もちろん負けたら罰ゲームがあります。うん。年齢11歳、職業学生、誕生日にゲーム機を買ってもらいました。全然いいじゃない。俺は昔こうやって友達ん家行ってさ、わざわざ公園とか行ってさ、3DS やってたで。3DS で何やってたっけな。ポケモンとか、お互いソロやのにポケモン一緒に隣でやってたりさ。あとはモンハンかな。PSP でモンハンがあったから、それをローカルでやってたりはしたな。うん。で、これちょっと全然別の話なんだけど、そのモンハンの話なんだけど、モンハンで、もうみんなやってたんよ。小学校の頃。モンハンポータブルサード、PSP の。で、一人のね、一人の友達のお父さんとお母さんもやってたんよね。そこ、モンハン家系やったんよ。だからよくその、この家に行って、お父さんとお母さんがめちゃくちゃ強かったから、手伝ってもらってたわ。なんか、人妖怪の頭欲しいとか、爪欲しいって言ったら、その人ハンマーやねんけど、お父さんとお母さん。ハンマーでね、砕いてくれんのよ。人妖怪の頭と爪を。なんか言ってたわ。これはでも、この人は幸せですか？これは幸せでしょ。残念ながら不正解です。なんで？ふうたさんにとっては、友達と公園でゲームするのは、ごくごく当たり前のことです。楽しいと思っていますが、幸せは感じてません。うわぁ！そういうこと？なるほど、なるほど。確かに、旗から見たら幸せな一面かもしれんけど、そっか、この子からしたら、当たり前のように、学校の放課後に、友達と遊んで、集まって遊ぶのは、当たり前か。確かに俺も当たり前やわ、そう考えたら。当たり前やったわ。幸せやーって感じでゲームやってないもんな。わー、なるほど。第3問。ちょっとごめんなさいね、むずいね。むずいね、漢字が。なんて読むの、これ。ねねさんは、村の信仰に、乗っ取った、
人身ご、生贄？とりあえず生贄から人身ご縁、何これ、生贄に選ばれたので化粧を施されています。15歳、生贄、閉鎖的な村で育ちました。あー、これはね、旗から見たらなんかわいそうやと思うんやろけど、この人は幸せですか？これは多分ね、この人自身はね、幸せだと感じてるはずなんよ。まあそうよな。まあそういうことか。俺目線じゃねえんだ、だからこのゲームは。そうですね、正解です。村の代表として生贄になるのは幸せなことです。少なくともネネさんはそう信じてますし、そう感じています。まあこういう感じのゲームか。なんか考えさせられるゲームやな。第4問。ゆうきさんは自傷行為の真っ最中ですね。モザイクをかけておきましょう。この人は幸せですか？21歳フリーター、友達がたくさんいます。まあ状況だけ見たらね、俺より2歳下フリーター、友達がたくさんいる。まあこの友達がたくさんいるだけを見たら確かに肌から見たら幸せなんやろうけど、幸せの基準って多分人それぞれやから、例えばなあ、友達が少ない人から見たらこの人は恵まれてるかもしれんし幸せに感じるかもしれんけど、多分この辺とか見たらこのフリーターっていうところかな、どうなんやろうな。うん、多分いろいろ勉強もしてて職業とかも探してるんじゃないかな。で、未来が何も見えない、この人は幸せですか？これは多分いい絵じゃないかな。そうですね、正解です。幸せを渇望していますが、幸せになると自己認識と幸せになると自己認識とずれるので幸せに怯えています。どうしようもありません。なるほどな、幸せって難しいね。これでも俺で言ったら今年齢23歳、大学生、友達はそこそこいますですが留年していますみたいな。まあでも留年なんてな、正直な、まあ俺、まあ、うん、まあ人に言っちゃ留年もあれかもしれん、不幸せなの感じるかもしれんけど、確かに別に未来が確かに俺も未来見えてるわけじゃないけど、俺あんまじゃあ不幸せを感じひんタイプの人間なのかな、常に幸せな人間なのかもしれん。第5問。ゆうかさんは好きなホストとお酒を飲んでいます。今日は彼をナンバーワンにすると意気込んできました。25歳、年齢25歳、夜食、布石を溜め込んでいます。布石ってのは借金かな。まあでもこれはね、まあこの人自身が多分そうしたいと思ってるから幸せなんじゃないかな。この人は幸せですか？はい、そうですね、正解です。好きな人と過ごせてお酒が美味しくてチヤホヤされて幸せですね。今この瞬間は欲しいものが全て手中にあります。第6問。昔をしていた配信者に誹謗中傷を行っています。あー、いわゆる判定暗示というやつです。こいつ、なるほどな。年齢41歳サラリーマン、不眠症を患っています。この人は幸せですか？この人はゴミです。幸せでも不幸せでもなくてゴミです。承知しました。はい、これに関しては確かに何かあったかもしれない、この人に何かあったかもしれない、この人はなったけど、もう救えないです、ゴミです。最終問題、最終問題にたどり着きました。残念ながらあなたの画像を所持していないので提示できません。あなたは幸せですか？これはでも俺さっき答え出ちゃってましたね。これはですね、年齢27歳、職業大学生、その他このゲームをプレイしています。ですが大学を留年しています。YouTube チャンネル登録者数、チャンネル登録者数 2万人いきそうです。あとオープンレックで配信しています。あと何がある？そうやな、俺ってあんま情報ないな。俺ってあんまその他の情報ないかもしれん。あんまねえや。あなたは幸せですか？もうこれは自信を持ってやるね。幸せです。
はい。そうですか。それは良かった。以上で質問は終わりです。お疲れ様でした。え？質問していいですか？質問していいですか？お疲れ様でした。え？逆に俺が質問するってこと？質問していいですか？はい。何でしょう？あなたは幸せですか？追加質問です。え？真っ白な空間で C 通りにこのゲームの案内をしています。年齢不明、職業案内人、この職業に就く以前の記憶がありません。私は様々な人生の情報を持っていますが、自分の情報を持っていません。毎ゲーム終了時に記憶が消され、終了回数だけを覚えています。私は所持している人生の情報からランダムに一部を切り取って質問を提示していますが、以前自分が何を質問したのかを覚えておくことはできません。ちょっと待って、何種類かあるってことこれ。おそらく毎回同じ画像を提示して同じ質問をしてるんだと思います。ああ、そうなんや。自分はランダムで提示してると思ってるけど、まあやっぱり同じ画像を提示してるよと。そうして何度も同じことを繰り返してるのだと思います。私は他者の人生を知っているのに自分の人生を知りません。幸せという情報を知っているのにその感覚を知りません。そもそも私が所持している様々な情報は本物なのですか？あれ？待ってください。もしかして私は何度もこの話をしているのではないですか？私は何度繰り返して、これから何度繰り返さなければならないのですか？説明が長くなって しまい申し訳ありません。私は幸せですか？いやー、でも幸せ、でもあなたは今自分で自分のことを幸せだと認識をしていないでしょ？ってなったらあなたはやっぱり幸せじゃないのではないですか？幸せっていうのはやっぱり自分が幸せだと思わないといけないんですよ。まあ僕の大好きな物語シリーズというアニメがあるんですけども、まあ割とね、そのアニメはね、幸せだったりそういった救いというか価値観とかの話をよくするんですけども、幸せっていうのはね、自分で取りに行かないと取れないんですよ。小野の清継ちゃんも言ってました。あの、不幸なのは怠惰で、幸せになろうとしないことは卑怯だよ。うん、不幸を甘んじて受け入れんなと。まあ、常に幸せを目指すと。まあ、他にもいろいろあります。名言で言ったら、羽川翼もなんか言ってたな。何やったっけな、助かろうと してない人を助けることは無理だよ、みたいな。だから何事もね、やっぱ自分から目指していかないといけないんですよ。でもあなたは認識をしていない、まだ幸せというもの。だからあなたはね、正直、不幸ではあると思います。そういった点で。だからいいえです。存在得ない質問です。存在し得ない質問です。え？案内人の異常行動を検知しました。ゲームを終了いたします。え？え？え？どうなったの？え？え？他？待って、他の選択肢見てみる？ちなみにこれはどっち？これはさ、家か？家なんや。正義を得るために幸せを捨てています。だからって誹謗中傷をやめたら幸せになるというわけではありませんが。そうよな。これね、あなたは幸せですか？はい。以上質問ありました。質問していいですか？あなたは幸せですか？これ逆に、え、また幸せ。私は幸せですか？はい。え？結局終了されんの？あ、じゃあスキップしてみる。結局全部同じになるんかな？スキップ。あー、じゃあさ、最後さ、全問正解してお疲れ様でした、しみよ。じゃあこれで、一応全問正解して、まあ俺は幸せなんで幸せにして、お疲れ様でした。選んでみようか。はい。あー、終わるんか、やっぱ。まあ、多分エンディングが分岐とかそういうゲームじゃないと思う。うん、やっぱり。このゲームは。なんか、やっぱ、
いいな、フリーゲームってな。これ多分15分ぐらいだと思うね。多分1回プレイに。なんか、これやる人によって多分、見方変わるし、あの写真、画像か。見方変わるし、特に最後の質問なんてね、この一連の画像を見て最後自分は幸せですかっていう質問。これすごい。これはマジでフリーゲームでしか得られない、なんかあるよな。うん。まあ、ちなみにもしかしたらね、最後のあなたは幸せですか、俺に対して、ゲームをやってるやつに対してのあなたは幸せですかでいいえにしたり、スキップしたりしたら何か起こるかもしれないけど、でも俺はやっぱり今幸せを感じてるんで、生きてる中で。やっぱね、僕は他の選択肢を選びません。もし他の選択肢を選びたいとか、なんかその見てみたいって方は、ぜひ自分でやってみてください。まあマジで15分ぐらいなんで、フリーゲームなんで。それではなんか考えさせられるめっちゃいいゲームでした。はい。お疲れ様でした。あざした。